にちは。こんにちは。修学活動トークを始めます。アクセプションズの古市です。アクセプションズの高橋です。よろしくお願いします。お願いします。いよいよちかさん、ステージ3に入ってきました。はい。ステージ3は、年長さん。ね。もう来年修学だよっていうところの春夏ですよね。この時期じゃあ何をやればいいんでしょうかっていうところです。前回まではいろんな人にね、相談してきたりとか、園の先生とかね、幼稚園の先生とか、専門家の先生に相談したりっていうフェーズだったんだけど、いよいよ本格的に始まってくるっていうところですね、活動が。はい。このところで今日は43ページに行きたいと思います。やることリストが4つあるんですけど、パートナーと話し合い、就学候補先を決める。2つ目が、就学相談を申し込む。3つ目が、個別就学相談を申し込む。4つ目が、放課後施設を見学する。はい。うん、ここどうですか？そうですね。コロナ前後でちょっとやり方が変わったり、ここ自治体さんでものすごくやり方が違うところなので、皆さん、必ず自分の自治体の対象のホームページとかを見てほしいんですけれど、就学相談っていうのはですね、全体就学相談会とかいろんな呼び方があるんですけど、その年に就学相談を受ける人がみんな一堂に会して、今からこんなことをしますよ、就学相談っていうのはこうで、いつぐらいに決まってって言った全体的なやり方を教えてくれる会になるんですね、これが自治体によってコロナになったら動画に変わったところがあったりだとか。なるほどね、はい、もう集めないで各自見てねっていうことね。そうそうそう、なので説明用の動画が公開されていることがあったり、はいはい、もうそもそも全体説明会がなくて、個別説明会の最初にそれを説明する自治体もあるので、ここはすごいばらつきがあるんですけど、まあ要はこれからどんなことするのっていうのと、お子さんに合わせた個別の説明の相談会が始まる時期になります、なるほど。ちょっと今ね、皆さん、今日いつもと違うでしょ。そう。真鶴にあるね、クスクスグランピングというところにやってきて、アウトドアの収録しているので、ぜひ景色も楽しみながら、この収録楽しんでください。就学相談、そもそもは、まあ、自治体がやるときに、まあ、みんな一堂に集めてね、必要な人は申し込んでくださいよっていう説明会があって、そこから、もうあくまでも個別相談っていう形になっていくんですよね。そのところが今、行政によっては、変わってきたよっていうところが、お話いただきました。はい。で、もう一個、あれです、放課後施設を見学するっていうのがあって、私これやり損ねてめちゃめちゃ失敗したんですけど、小学校の学校が終わった後に、まあ、地域の学童に行くのか、放課後デイに行くのか、それとも、まあ、家族で見合うとか、親戚に預けるのかみたいに、お子さんの放課後をどうやって過ごすのかっていうのも、このタイミングで考えて、見学などもし始めると良いと思います。いやもうだって学校のことでいっぱいいっぱいじゃない？そう、そうなんです。だけど、まあ、いざ学校始まると、やっぱお子さんが帰ってくるのって、幼稚園、保育園よりもしかしたら早いかもしれないっていうところもあって、放課後どうやって過ごすのかっていうのを並行して考えていかないと、なかなかね、間に合わない、締め切り、それも締め切りがあるので、皆さんそこもちょっと頭に入れて、活動を始めていってほしいなと思います。はい。ではですね、次にね、このページめくると、もやもや整理シート出てくるんですけど、これ面白いですよね。この辺ちょっと使い方とか、はい。さんお願いします。はい、この就学の方向先を検討するためのモヤモヤ整理シートっていうのがですね、書籍でいう44、45ページに記入例があって、でその先に、まあ、フリーのフォーマットがありますし、これインターネット上のホームページでも取れるので、ぜひ見てみてくださいと。でこれ何かっていうとですね、ついつい先輩がこうだからとかですね、ついついこの地域はこうだからって言って、なんか学校ありきで選んじゃうことってやっぱりどうしてもあるんですけど、本来は自分の家族はどう過ごしたいのかとか、自分の子供はどうなのかっていうのはやっぱりご家族ごとお子さんごとに違うので、学校よりまず自分たちの子供にどんな風に育ってほしいのか、あと自分たちの家族はどういう風になりたいのか、でどういう風な状況かっていうのを整理しましょうっていうのがあってですね、検討項目がいくつかあります、はい、で例えば子供は一人で過ごすよりもみんなと一緒に過ごす方が好きだって言った時にめっちゃ当てはまるのか、そうでもないのか。うちの子で言うと一人で過ごすよりもみんなと遊ぶ方が好きなので、まあ、遊ぶ方に行きますし、2番は子供には障害の有無に関わらず友達と触れ合ってほしいのかどうかみたいに、子供には授業の内容の学びだけではなく、いろんな人のコミュニケーションや社会性を身につけてほしいっていうふうに、こう、項目として学校だったり生き方を考えていくようなものがあるので、そこに全く当てはまらない1点から、とても当てはまるの4点までの、まあ、どこに自分の子供だったり自分の家族はいるんだろうって言って丸をつけていくと、まあ、考え方がより通常寄りなのか、特別支援学校寄りなのかみたいなのがグラデーションでわかるようになるっていうふうにしています。
これ子どもだけじゃなくて保護者や家族や社会という項目もあると思っていて、でよくこの前段階でね勉強会とか参加している方っていろんなこうなんていうかな一般論とかこうあるべきだっていうべき論みたいなものを身につけちゃうからこうあってほしいという思いがあるんだけれど、でもやっぱり自分の子供に置き換えた時とか自分の家族に置き換えた時に必ずしも当てはまらないっていうことがあるから、この項目を自分ごととしてこう整理するには本当いいなと思ったんだよね。ただそれもやっぱりどの段階でやるかでまた変わってくるんじゃない？そうですそうです。なのでこれ一応、就学相談に行く時にですね、必ずあの学校シートに希望校はって書くのがあったあった。もう私で見てる感じだと 100% あるんですね、となった時にいやいや今から相談しに行くのに分かんないじゃんと思いながら私は書いてたわけですよ、確かに、はい、なのでそういった時に、事前に、夫婦間であったりだとか、お子さんとあの相談をしてどういう風にするんだろうっていうのを何もないとやっぱ考えにくいので、そういう時に使ってほしいですと思ってここの44ページにあたるステージ3に入れてるんですけど、あの本当に年中さんの時とかのタイミングでもやっていいと思うので、なんか就学活動を始めてどういう風にやっていいか分かんないっていった時に家族にとって大事なことは何だろうっていうので使っていただいてもいいと思いますし、最後判定の時にあの自分の希望と違う判定が出たとか、例えば自治体とのやり取りで合わない時にもう一回自分の大事にしてることは何だろうって言って振り返るのもいいと思うので、なんか機会に応じて何度も見直していただけるといいなと思っています。確かにね、自分のこの変遷も見えてくるかもね、何回かそのやるとね、もうねこの時期はやることとか気持ちの整理とか本当にその最後の学年年長さんを迎え園の行事とかね、いろいろ忙しい人もいっぱいいるんだけど、やっぱりちょっとこう少し自分の家族や子どものことを振り返りながら就学活動を進めてほしいなと思います。あとあの後半ね、やっぱこの時期ならではのこうトラブルに遭遇していくっていうのを次回の回で話していきたいなと思いますので、じゃあ今日はこの辺で、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。